今日はね、買い物行こうってずっと思ってたんですけど、なんかね、行く気になれなくって、とりあえず冷凍庫あさって、サイミックス、コストコで買ったエビ、味付けしてある鶏肉、スパム、明日は絶対に買い物に行きたいと思います。視聴者さんに教えてもらった中華おこわっていうのをカルディで買ってみました。これね、なんか炊いたご飯に混ぜるだけみたいですごい簡単に中華おこわが作れるよって教えてくださって作ってみようかなって思います。ちょっと具材足したいなって思ったんで、この業務スーパーの中華野菜肉を入れて2合炊いていこうかなと思います。このね、お弁当用に小分けしといた鶏肉があったので、これを加えたいと思います。肉ゴロゴロ入ってた方がね、よし。材料とあと卵です。
だきます。どうですか？美味しい。おいしい？
す。